Hey, how are you, Minasan? C'est Gunshu. Et aujourd'hui, je reviens sur Division avec, comment dire, le sourire. Vu que maintenant, j'ai la version, on va dire, française. Maintenant, en fait, c'est en français. Donc, c'est mieux pour moi et je peux choisir la langue que je veux. Donc voilà, comme je suis fan du Japon, on va dire, j'ai mis les voix japonaises. Voilà, donc bien sûr j'ai mis le traducteur pour tout le monde. Je comprends un peu le japonais, mais je connais pas tout. Mais voilà. Donc c'est parti. Ah, mais en français c'est mieux quoi. Oui. Je suis pas un ennemi. によればこのエリアは汚染されています。通知汚染スキャンを開始。注意、現在汚染エリアを脱出中。
線スキャン完了。データを JTF サーバーにアップロードしました。奴ら持ってるものをどうしても手放さないことがある。殺そうとしてくるかもしれない。ああ、そういうのがいたな。その場合、一番でかいやつを見つけて頭を撃て。そいつだけ殺せば他は言うことを聞く。そいつだって可能ならお前に同じことをするんだ。至近距離から頭を狙うんだ。了解。ガキがいればもっとやりやすい。ガキを狙えば奴らは引き下がる。弾丸を無駄にしなくて済む。犬がいればそいつを盾に脅してもいいし、殺してもいい。殺したら丸焼きにすりゃいいしな。あ、犬を食べるってことか。そうさ、意外といけるぜ。脂肪が少なければな。なら他のやつにしてくれ。通知、 JTF の無線通信を傍受します。小銃による攻撃を受けている。小銃だ、敵に狙われてる。 JTF 応答してくれ。注意、信号から勤務中。分析完了、座標をアップロードします。接近中。敵が来るぞ。
警告、敵に接近中。狙われたぞ。敵が来るぞ。急がれた奴らだ。エリア確保、敵を無力化しました。お前が味方でよかった。よかった。ゲームいいところに来てくれた。これで JTF のパトロールを襲うなんて二度と思わないだろう。もう終わったと思ってたんだ。敵が増えた。誰か発砲するぞ。はい、どういうことだ。感染者を一掃しろ。総医大発射。終わらせるぞ。敵が増えた。Avec sa propre détonation, c'est ouf. もらえるか検討もつかない。仕事中？まだ働いてるの？よく聞いてくれ。メインタービンでいろいろ問題が起きてな。もし止まったら島全体がおしまいなんだ。すぐには帰れない。そうしたくても軍がここにいるんだよ。それで拘束されてるの？なんてこと。ザック、大丈夫？問題ないないんだが、いつ出られるかわからないんだ。だから子供たちを連れてサンディのところへ行け。できるだけ早く帰る。愛してる。注意、これよりセーフエリアに侵入。
とにかく寝てってくれ。このエリアで何らかのトラブルが発生した場合、僕が君の連絡係になる。伝えておきたいんだけど、君は変革をもたらす存在だ。君のポジティブな力のおかげでエネルギーが浸透して収束されていく気がする。何か分かったら知らせる。政府による秘密の乗っ取り計画の類いだ。怪しい連中が政府の継続性確保とか呼んでるやつ。街一番の装備だ、見てってくれ。だが中身は怖いんだ。お前の知らないうちに奴らは俺たちの中に政府の秘密のエージェントを紛れ込ませてる。そしてディレクティブ51が発動するとエージェントたちが動き始める。Je peux pas avec ça. Ça, j'ai des modes pour matcher à l'équipé, mais. Je sais pas les modes pour les armes. Qu'est-ce que j'en mets sans doute en fait? マンハッタン最高の品揃えだ。目の保養を。来なくちゃね。街一番の装備だ、見てってくれ。何か探してるのか？計画、政府エリアを離れます。
お前の行いは無駄にしない。データスキャン完了。ファイルをダウンロード中。医療スタッフが苦戦してるわ。痛み止めとか基本的な物資がもうほとんど底をつきそう。だからプラン B を考えた。看護師の知り合いがいる。古いね。彼は強い薬を持ってることで有名なの。持ってるというのはつまり、まあそれはいいわ。いつもなら彼とは関わりたくないけど、必要な薬品を持ってる。彼を探して、まずは彼のアパートから当たってみて。しているエコービーコンを検出。いいか、そういうのは普段扱わないんだ。いや、頼むよ。水、食料、バッテリー用意してくれたら何でも渡すけ。39丁目のいつもの場所で会おう。再生可能なエコーがあります。
celui qui rentre dans l'appart en mode comme ça, en mode what? Moi je peux pas rentrer, pareil. Dans un autre. Donc voilà, c'était Gunshow. Bye bye!